秘密ミステリアス、抜けてるとこさえ彼女のエリア、完璧で嘘つきな君は天才的なアイドル様。今日何食べた？好きな本は？遊びに行くならどこに行くの？何も食べてない、それは内緒。何を聞かれてものらりくらり、そう淡々とだけどさんさんと味噌で